今日面接なんでしょ、忘れ物ないようにね。分かってるよ、うるさいな。ちゃんと皆さんに挨拶するのよ。分かってるって。じゃあ行ってくる。行ってらっしゃい。お母さんたら心配しすぎなんだって。行ってらっしゃいませ。よし、この電車だよね。すいません駅員さん。どうされました？高田のママ行く電車行っちゃいました。はい、先ほど出発しましたが。どうしよう。どうかされましたか？今日娘が第一志望の会社の面接なんです。でもあの子弁当忘れちゃって、お腹空いて集中できなくなっちゃうんじゃないかと思って。そうなんですね。もう少し早く気づいてあげられたら。お母さん、僕に任せてください。え、2818F 社長さん取れますか？こちら 2818F 社長です。大事な企業の面接に弁当を忘れちゃった子がいるんですけど、高田の馬場まで届けてもらってもいいですか？任せときな。その子はどこ乗ってんの？ 5020F 乗車中です。じゃあこれが先着だな。高田の馬場置いとくよ。お願いします。駅にはこちらで連絡しときます。承知。どうなりました？ご安心ください、必ず弁当は娘さんにお届けしますよ。本当にありがとうございます。いやー、なんか緊張してきた。お客様、ゆうさんですか？え、はい、こちらお忘れ物ですよ。面接頑張ってくださいね。ありがとうございます。はい、それでは履歴書を回収します。嘘でしょ、履歴書がない。ゆうさん、履歴書もらいますね。待って、なんでないの？カバンに入れたはずなのに。ゆうさん、やばいやばい、履歴書忘れたなんて言ったら絶対落とされる。ゆうさん、すいません。こちらは履歴書ですね。はい、お願いします。ただいま。おかえり。お母さん、ありがとう。履歴書。ああ、お弁当美味しかったよ。絶対内定決めて、お母さん楽させるために頑張るね。ありがとう。おはようございます。いってらっしゃいませ。